てめっちゃうめえ。天才かもしれんこれ。いただきます。これマジうまかったんだよね。カーネル超えてる。はい、そしたら、なんだっけこれ。マスタードマヨソースのやつ。もううまい。はい、続いてよだれ鶏。これはもう間違いなくうまいでしょう。柔らかい。これは一生食べ飲める。食えねえな。